どうも、こんばんにゃー、闇猫、楓です。みんな、恵方巻き、食べてる？実はこれ、セブンが広めたって知ってた？ルーツは、江戸時代の大阪商売繁盛を願って、太巻きを丸かじりしてたのが始まりにゃー。でも、一度は廃れかけた文化だったんだよね。それを、1989年、セブンイレブンが広島で恵方巻きと名付けて売り出したことで全国に大爆発。今や節分の主役だにゃ。おすすめはセブンの幸福恵方巻き七福神にちなんだ7つの具材が黄金バランスで詰まってて、まさに縁起の塊。今年の恵方は南南東無言でガブッと食べて福を呼び込んじゃおう。ではでは今日はこの辺でまったにゃ。